ガラスへの映り込みを防止するためにこんな衣装を着てみました。白い服より黒い服を着た方がガラスの映り込みが軽減できるため、アクアリウム系の動画を投稿している人はみんなこんな格好をして撮影しているはずです。映り込みは水槽撮影の大敵で、顔が見えて恥ずかしいというのもありますが、水槽の中をより綺麗に映そうと思うと、このくらいした方が良いんですよね。カメラを持って水族館に行く場合も、この衣装は相当使えるのでおすすめです。過去の動画で、ジェックスのレイアウトコンテストに出展することにした話をしましたが、今回はその撮影に向けていろんな小技を使うことにしました。サムネイルには、5つのテクニックを紹介すると書いてあったと思いますが、この黒い衣装の着用は含まれておりません。一応概要欄に商品リンクを貼っておきますので、欲しい人がいたらお買い求めください。ありがとうございます。いまちです。何の面白みもない、ただの30センチキューブ水槽をレイアウトコンテストに出すことにしました。注水から2ヶ月半くらい経過しているものの、アラグアやレッドシャープリーフハイグロは完全に水中展開しておらず、赤みが全然出ていませんし、全景層のキューバパールグラスもまだまばらです。強いて言えば、このサイズの水槽にして20種類も水草を植えていて、小さなカオスが育まれていることが唯一の自慢です。あくまで記念に出すだけとはいえ、どうせ誰かに見られるのなら綺麗な写真を撮りたいと思い、今回はできうる限りのテクニックを詰め込みたいと思います。コンテスト用の撮影ではありますが、シンプルに水槽を綺麗に撮りたいという人や、SNS 映えする写真が撮りたい人にも使えるテクニックばかりなので、ぜひ最後まで見ていってください。まずは、水槽についているライトの光を極限まで遮断します。そもそも、写真ってカメラのレンズに光を取り込んで撮影しているわけですが、その時に不必要な光が入ってしまうと、被写体がぼやけちゃうんですよね。水槽の撮影において必要な光っていうのは、前面のガラスを通ってくる光だけです。なので、部屋の照明とか太陽光の木漏れ日、他の水槽の照明が不要な光になることはもちろんのこと、通常、水槽の上に設置してあるライトからこぼれた光も、不必要な光ということになります。ちょっと小難しく聞こえちゃうかもしれませんが、前面のガラスを通ってくる光だけを拾うっていうのが大事です。そのために、ホームセンターで黒いボードを買ってきました。前面のガラスのサイズに合わせて、ボードを切っていってるわけですが、光が遮断できればそれでいいので、裁断面は結構適当でも大丈夫です。だいたいこんな感じになりました。これでライトを下げて、他の照明を全部消せば、必要な光だけをカメラのレンズに収めることができるはずです。これに関してはテクニックでも何でもないのですが、やはり RGB ライトを使うと色味が段違いに変わります。普段使っているのはハス38という植物育成用の照明で、これはこれで気に入っているものの、やはり写真1枚を送り出すなら RGB ライトが良いです。もちろん水系自体がすごく綺麗なら普通の LED ライトでも十分だと思いますが、今回はドーピング的に綺麗に見せようとしているので RGB ライトが必須だと言えます。ということで買ったのはウィークアクアの S30 Pro という商品です。ビュアのソルスタンドと迷ったのですが、値段が安いのでこっちを選びました。特徴は専用のアプリで調光できることと、照明の片側にだけスタンドがある仕様なのでメンテナンスする際に非常に楽です。ただ買ってからびっくりしたことが2つあって、1つはスタンドポールと照明との接点がパッキンみたいなやつだということ、強度的にすごく心配です。もう1つはどう頑張っても照明が水平にならないことです。やはり片側スタンドだとこういう感じになっちゃうんですね。ちょっと実用的には疑問が残るライトでしたが、とりあえず撮影するだけなら使えそうです。撮影には広角レンズを使うことで限られた空間をより広く見せようと思います。手持ちのレンズで一番広角なのが 20mm のやつだったので、今回はこれを使います。ちなみにカメラはソニーのフルサイズセンサーのやつなので 20mm の画角がそのまま使えます。
センサーサイズとかレンズに関する詳しい説明は省略しますが、35mm が標準レンズと言われていて、それ以下のものを広角レンズと言います。ちなみに iPhone にも広角撮影機能がついていて、これはそれを使って60センチ水槽を撮った写真です。広角レンズで撮った方がより奥行きの深い写真になっているのがわかるでしょうか。こうやって実際よりも水景を広く見せるために広角レンズを使うのが効果的です。ただそれだけに自然な雰囲気が失われるので、ありのままを美しく撮りたい場合は 50mm くらいのレンズを使うのが良いと思います。あと広角レンズを使うと手前の流木や水草が遠くにある印象になっちゃうので、手前に迫力感のある水景を作っている場合も標準並みのレンズを使うのがいいと思います。もうちょっとマニアックな話をすると、広角レンズを使うと本来まっすぐなものが歪んで写ってしまう場合があります。カメラによってはそれを補正する機能があるので、実際に使う場合は活用するといいと思います。ただ水槽の写真に関してはこうした補正をどこまで許容するのかという問題もあるので、各々の考え方で使ったり使わなかったりするのがベターです。レイアウトコンテストでは写真の加工が禁止されていることがよくあります。ただ加工の範囲が結構曖昧で、例えばカメラ本体の設定で色味を強く出したり明るさを調整したりというのが果たして加工に値するのかがいまいちよくわかりません。一眼レフじゃなくてもいろんな撮影モードが搭載されているデジカメなんてたくさんあるわけで、オート設定にしたってカメラによって写り方は様々です。ホワイトバランスや露出を変えるだけでも見え方は変わってきますし、コンテストにおける写真加工の線引きは暗黙の了解みたいなものがある気がしています。一応自分の中ではカメラに記録された状態を完成形としてパソコンを使って加工することはしない。ただし上下左右のトリミングは OK という解釈で挑みました。もはや魔法レベルとも言われる薬剤クリアウォーターを使います。これを使うと凝集剤と言われるものが作用し、水の汚れを吸着してくれて水が信じられないくらい透明になります。これはいつぞやの30センチキューブ水槽にクリアウォーターを使った時の映像です。青子がぎっしり出ていたのですが、点火して数時間でめちゃくちゃ透明になりました。ちなみにこれは汚れを凝集させるものなので、外掛けフィルターとか外部フィルターがないと効果を発揮しません。あとあまり頻繁に使うとフィルターが目詰まりするので乱用しないことをお勧めします。今回の水槽に関しては結構水が出来上がっていて、すでに割と透明感があるのですが、念には念をということで撮影する前日に水替えをしてから規定量を点火しました。最後に水面に波紋を作ります。本来の水槽において波紋なんてありえないので完全にファンタジーになっちゃうのですが、水景の写真でよく見かけるのでやってみようと思います。最終的にはフィルターのパイプを取り外して撮影するため、何もしなければ水面は揺らぎません。ドライヤーや扇風機で風を送って水面を揺らす演出をする人もいるみたいですが、30センチキューブだと水面の揺らぎよりも波紋の方が分かりやすいかなと思いました。やり方はめちゃくちゃ簡単で、水槽より高いところに水の入ったコップを置き、エアチューブを使ってサイフォンの原理で水を送るだけ。アクアリストなら水合わせの時に散々やってるやつですね。ちなみに僕はワンオペで撮影したのでこんなことをしていますが、誰か手伝ってくれる人がいるならスポイトで十分だと思います。ということでいよいよ撮影です。暗すぎて何が何だかわからないと思いますが、これまで紹介した小技を全部使っています。ちなみに水槽の前にも黒い板があって、これはカメラの本体が水槽に映り込まないようレンズに無理やり黒い段ボールをくっつけたものです。カメラと水槽の距離がやけに近く感じるかもしれませんが、これは広角レンズを使っているがゆえのことで、かなり接近して撮らないと広角の良さが出ないんですよね。一つ誤算だったのは RGB ライトを設置したことで波紋を作るための水滴の位置がかなり奥の方になってしまったことです。これはもうちょっと改良の余地があるのかもしれません。ホワイトバランスや露出、シャッタースピードと絞りに関してはその人の好みだと思うのであえて明言しませんが、ここまで環境を徹底しているならできるだけシャッタースピードを速くして F 値もちょっと高めの方が僕は良いと思います。そして先ほどから一定の間隔で画面が光ったりしていると思いますが、これはインターバル撮影というモードで2秒に1回勝手にシャッターが切られる設定にして放置しています。よく星空の撮影で使われるモードですね。
300枚くらい撮ったら一つくらい良い写真があるだろうという感じで使ってみました。人間の指でシャッターを押すとどうしてもちょっとした揺れが生じちゃうので、そのリスクがなくなります。一応自分の中のベストショットはコンテストに出したのでここでは紹介しません。適当なレイアウトの割にはなんとなくそれっぽい写真が撮れたように思います。どれだけ参考になったか分かりませんが、ぜひ水槽の写真を撮る際はこのような小技を使ってみてください。ちなみに撮影が終わって部屋の電気をつけてみると、思いっきり水が漏れていました。原因は間違いなくこいつです。